白子鍋ですね。休館日なんでお酒はなしです。いただきます。美味しい。さて、鍋の締めといえば、よいしょ、カレーでございます。いや、なんだかわかんないけど、今日ね、お昼ぐらいからめちゃめちゃカレーが食べたくてですね、カレーを作りました。いただきます。あ、美味しい。ちなみにルーはね、レトルトです。欧風チーズカレー。で、ここにですね、はい、カレー味のヤコウですね。これをかけることによって、本場のインドカレー感がね、出るんですよ。ご飯の方にもちょっとね、こうかけて。カレーオンカレーですね。素晴らしい。いただきます。すごいテントの中がめちゃめちゃあったかいですね。今温度がすごい25度、幕内25度ありますよ。どうりで暑いわけだ。半袖でも入れるレベルですね。いつも10時11時ぐらいまで焚き火で遊んでるんですけど、今日はめっぽう外寒いんで、早々に幕内に入ってですね、ゆっくりしようかなと。今日はあとカレー食べたら寝るだけなんですけど、お酒も飲んでないし、もうちょっとなんか食いたかったんで、冷凍のナンドッグいただきます。熱いな。いけっかな。よいしょ。お熱い。ちょうどいい小腹満たしだな。さて、そうしましたら間もなく寝る時間でございますね。上の方でニュージャックセレクションのファンを回してるんですけど、超あったかいですね。今温度をね、上の方につってたら、なんということでしょう、40度ですね。40度ってやばくないですか？
幕内の上の方は40度です。下の方は多分25、6度快適。もうインナーの中もね、あったかいですね。全然あったかい。いやー、今日も快適にね、寝れそうな感じです。寝るときはストーブ消してますね。危ないんで。幕内夏季使用に関してはくれぐれも自己責任でお願いいたします。寝るときはストーブは消しましょう。というわけで本日もありがとうございました。おやすみなさい。